はい、このような感じで綺麗にできました。あとはまあ、はい、今回の動画なんですけれども、レコードですね、レコードの梱包についての説明をしていきたいと思います。まあ、よろしかったら使ってみてください。まあ、これなんですけれども、一応まあ撮影の都合上ちょっと著作権にも触れるのかなっていうのを一応気にして、封筒に包んだ状態からスタートするんですけれども、まあ、これがレコードだと思ってください。で、まあ、正直言ってこの状態で発送しても全然問題ないんじゃないかなっていうふうには思うんですけれども、まあ、これにプチプチを巻いてですね、問題ないんじゃないかなっていうふうに思うんですけれども、まあ、あとはまあプラス段ボールを使うのが一番いいかなっていうふうには思うので、まあ、この梱包の仕方とですね合わせて、解説していきたいと思います。で、まあ、よろしかったら参考にしてみてください。はい、それではいきましょう。まあ、この封筒の、2枚をこうやって重ねたような状態にして梱包しているだけなんですけれども、わかりますかね。で、まあ、これ今撮影の都合上梱包した状態になってますが、これ普通のレコードだと思ってください。で、これを封筒の、こっちサイド、ここを切ってこう入れているような感じですね。はい、そして2枚目も反対側のここをこう切ってもらってこう入れてるっていうようなだけなんですけども、まあ、そのように梱包しています。はい、ちなみに今回使っている封筒はこれですね、 A4 サイズ、角型2号っていうやつを使ってます。ホームセンターでだいたい100枚入りで、700、800円ぐらいで売ってると思うので、まあ、もしよかったら使ってみてください。はい、それでは梱包、封筒カットしていきますね。まあ、端っこをちょきちょきこう切るだけなんですけれども、はい、やっていきます。ではですね、このレコードをまず封筒で梱包するところをやってみます。まあ、これ今何も巻かれない状態だと思ってみてください。で、要はですね、この封筒を、このように合わせて一つの大きな状態にして、梱包しているような感じですね。はい、なのでこの重なるこっちの両サイドですね、こことここを、切って合わせているっていうようなだけですね。まあ、簡単ですね。はい、じゃあやっていきます。はい、こんな感じで切れました。次はこっち向きですね。向きに注意してくださいね。両方ともこっち側切っちゃうとあべこべになっちゃうので、まあ、それでも梱包は可能なんですけれども、この同じ向きに揃えた時に、両方のこの内側ですね、こっちとこっちをこう切るっていうような感じですね。はい、切れました。はい、切れましたね。まあ、両側をカットしただけです。で、今ですね、まあ、こんな感じで、こんな感じになっているので、ここにレコードですね。レコードをこう入れると。こういう感じですね。わかりますかね。で、反対側もこう入れるっていうような感じですね。はい、こんな感じです。ただこれで、あと止めて完了っていうような感じになってます。はい、はい、一応もう一回確認しますね。まあ、こうやって挟んでるっていうような感じですね。2枚の封筒でレコード1つを挟んでるというような感じになりました。で、あとはここは透明なテープで止めていきます。はい、
はい、片面が止まりました。次は反対側ですね。こっち、今このような状態で止まりました。で、まあ、今A4 サイズの封筒を2枚こう合わせることによって1つの大きなレコードサイズの封筒を作ったというような状態になってます。で、あとはここ封をすれば完了ですね。はい、いきます。はい、このように完成しました。こんな感じですね。まあ正直あまりその本当に梱包にこだわってない方だったらもうここにですね直接宛名を書いて、郵便で送るっていう手もあるかなと思います。はい、ただまあ僕の場合ですと、まあこれは宅急便で送るので、これをもう一度プチプチで巻きますね。はい、でまあプチプチを巻いていきますね。で、以前からですね違う動画でも解説はしてるんですけれども、先にプチプチを巻いてその後に封筒だったり、段ボールですね、で巻いて梱包するっていうやり方をやってしまうと、どうしてもですね見栄えが良くないんですね。まあ綺麗にできる可能性っていうかやり方もあるんですけれども、この先に段ボールだったり封筒で梱包してそれから外側をプチプチで巻くっていうやり方の方が誰がやってもですね同じように綺麗に梱包できますので、ぜひですねこのやり方でやってみてください。あ、止めてなかったですね。で、特にですねレコードだったりあとまあ本とか衣類もそうなんですけれども外側にこうプチプチがあれば、雨にも強いですし、まあ、濡れてもですね吸わずに弾いてくれるので荷物がですね傷みにくい、まあ、傷む可能性が低いっていうことが言えると思います。なので、まあ、僕はこのやり方を推奨してるんですけれども、まあただ、まあ、発送するだけっていうのであればどの順番でも関係ないんですが、まあ、僕のおすすめはこのやり方ですね。はい、はい、というような感じで以上が、簡易梱包のパターンですね。簡易に梱包するやり方でした。で、さらにここからは、まあ、もう少し厳重にですね梱包するパターンですね。まあ、多少高額だったりとか、本当に折れるのが折られてしまう可能性があるのでそれが嫌だなっていう方は、まあここにさらに段ボールでサンドイッチっていうようなやり方ですね。もう一枚同じぐらいまあ何でもいいんで段ボール、まあ本当に折れるのが嫌な方は厚手のものがいいと思うんですけども、レコードと同じぐらいのサイズにカットしてもらってこれをこうサンドイッチの状態ですね。はい、でこれをもう一回プチプチで巻くっていうような形ですね。これが一番いいんじゃないかなと思います。はい、まあこれを単純にプチプチで巻くだけなんですけれども、まあ一応、参考までにやっていきますね。あとまあこのままこう巻いちゃってもいいんですが、まあただこう置いてるだけなんで、まあここ4点止めてもいいかもしれませんね。じゃあ4点止めましょう。止めますね。はい、このように止めました。まあこれは止めなくてもいいし、まあ2点で止めるっていうやり方でも別に問題ないと思います。はい、でこれを巻いていきますね。
はい、こんな感じです。はい、このような感じで綺麗にできました。あとはまあこんな感じで、あの壊れ物シールですね。ヤマトさんくれますよね。あと佐川さんもくれますよね。こういう感じで貼って、あと伝票をここにピッっていうふうに貼って完成っていうような感じですね。はい、でまあよろしかったら参考にやってみてください。このチャンネルではですね、このように、メルカリだったりヤフオク、あとアマゾンだったり転売に役立つような情報を発信していますので、よろしければチャンネル登録の方お願いします。最後までご覧いただきありがとうございました。バイバイ。